ねえ先生は踏み出すの？それともそのままでいる？変わりたいと思いながらまた今日を見送る。それとも小さくても今一歩を出してみる。未来は準備が終わるまで待ってはくれない。全部できなくていい、答えがなくてもいい。変えようと思ったその瞬間が始まりだから。さあそのままでいる？それとも踏み出す？変わりたいと思ったその瞬間からまだ見えない明日が静かに動き始める。最初から全部できる人なんてきっとどこにもいない。壁があるなら今日は一つ越えられなくても手をかけるところから。止まったままなら景色は変わらない。時間だけはこちらを待たずに進んでいく。だから今小さく始めよう。準備ができたら始めるって、準備の準備で今日が終わる。完璧な一歩じゃなくて今の自分で踏み出せばいい。ここからでいい、今日からでいい。未来はまだ変えていける。 Start now 一歩目を今。いつかやると書いた予定はいつまで経っても日付未定。失敗しない方法ばかり集めて増えてく保存済み。知ることは大切だけど使わなければ景色は同じ。大きな壁を全部まとめて今日壊す必要なんてない。今日はドアを一つ探して見つからなければ少し横へ押してダメなら引いてみる。それでもダメなら仲間を呼ぼう。意外と壁には隠し扉があるかも。一人では見えない入り口もある。人生を変えられるのは一歩出した人、夢をつかめるのも一歩出した人、後悔しない自分を作り始めるのも変わろうと思った今を選んだ人。 Start now 今から変えよう。 One step 一つずつ来いよ。 Learn and 無視って試して動いた先で答えを見つけよう。 Go together 仲間と進もう。一人で全てできなくていい。人生を変えるのは一歩出した人、夢をつかむのも一歩出した人。私は行く、ここから行く。あなたも一緒に来ない。一歩ずつ少しずつ昨日の続きじゃない場所へ。動けば必ず成功する、そんな簡単な式じゃない。でも動かなければ失敗さえ次の答えに変えられない。ハマる理由を丁寧に集めて綺麗に並べて安心してもその場所から動かなければ景色は1ミリも変わらない。周りが悪い時代が悪い。条件が違う、まだ時期じゃない。本当にそういう時もある。でも悲観だけでは密はできない。リスクを全部悲壮とすればスタート地点でずっと街道中。安全な道を探し続けて見つけた頃には地図が古い。だから無謀に走るんじゃない。知識を入れて小さく試す。仲間の視点を借りながら最後は自分で決めて動く。聞く知る選ぶやる、違う直す。もう一度やる。派手じゃなくてもこの繰り返しが今とは違う場所へ連れて行く。全部のリスクを消さなくていい。進める大きさに小さくすればいい。5年後は遠いようで今日何度も重ねた先。10年後は見えなくても今日の向きなら今変えられる。変わらない理由を探し続ければ動かない自分を守ることはできる。でも守ったその場所が本当に望んだそののかな。一度きりの人生を失敗しないためだけに使ってしまうのは少しもったいない。うまくいかない日があっても動いたからこそ分かることがある。失敗は終点じゃない。進む方向を変える。小さな標識間違えたなら直せばいい。足りないなら学べばいい。止まらなければまた進める。一緒に学んでいこう。一緒に夢を見よう。一緒に新しい景色を見に行こう。一緒に壁を越えよう。今の延長線上じゃない。人生を見に行こう。今日何を変える。今日何を始める。目の前の壁を一つ越えてまた次へ。
モードままでは終わ